はい、始まりました。もうね、これもうすぐ終わらせます。はい。早く終わらして次のゲームをね、次のホラーゲームやりたいんで、もうボートでさっさと逃げますよ。ね。よし、行きましょう。お、4人来てる。こんばんは。まあ大体30分、まあかかっても1時間ぐらいでもうね、ボートクリア、救命ボートのエンディングを見て、次のゲームに行きたい。そんな所存でございます。行きましょう。もう、主人公怖いもんなしやからな。パパパパ行くよ。で、デッキ6から始まったかな。いいね、いいね。ああ。デッキ6から始まるってことは結構いいんすよ。あ、ヘリの鍵か。うわ。7階にも、オッケーオッケー。7階にもあれがあるから。救命ボートとかね。今回逃げようとする脱出手段がある、ね、看板か。看板か。あるから、ここだけちょっともう、ささっと見たいところやね。お、あやかさん。ういっす、シンクさんういっす。あ、あかんあかん、コメント見てた。お、初見って言いながらも名前でちょっと分かったぞ。修造さん、いらっしゃい。お、動画編集する。オッケーオッケーオッケー。ちょっと編集したやつもう一回また見に行きたいです。まだそれは見ますね。ちょっと待ってね。棒読みちゃんがちゃんと接続できてないので、あ、オッケーオッケー。これでオッケー。これでコメント埋めるわ。そうやねんな。単細胞やから、なんていうかね、コメント読んでくれへんのも僕気づかへんのよ。そうか。初見で修造来たか。びっくりしたわ。名前見た瞬間分かったもん。んで、あ、やってしまってる。やってしまってるよ。これあれやな。ムキムキやな、今回。あ、やばい。あ、やばい、やばい。積んだ積んだ積んだ。やばいやばいやばい。うわ、やべえと。おい、頭ええねん。そっちから来たか。お、レポートしながら。お、ナイスです。レポートしながら見れる。そうや、聞くだけやったらいけるか。よし。ちょっと待ってな。思いのほかテンパった。ああ。で、あれこれ。呼んでくれてへんな。ちょっと待ってな。貨幣鋳造さん。あ、しです。です。オッケーオッケー。呼んでくれた。よし。行きましょう。ウォーミングアップはこんぐらいでもう十分やね。よしよし。ちょっと待って。逆にチャンネル登録するわ。失礼します。ほら、ギルティギアやってない。絶対修造やん。絶対修造や。絶対今、クソってなってるわ。絶対笑ってるやろ、今。みそだれさん。初めから飛ばしますねわら。お、みそやさんです。
始まってもう数分で死んでいきミクロミクロます。さん。何黒ハテナマーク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 いきなり叫んで10番ダンプガンチャ。ミクロンいらっしゃい。いきなり死にました。ね、そういうゲームやから。よしよしよし。これなんもないかね。ここは何回や。あ、もう6回、また6回や。今回運ついてんな。危なっ、今危なかった。あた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 。もういや、もう先行くわ、こっち。そんな見るんやったらもうこっち行くわ。あー、ちょっともう、ちょ。で、今回は、もう3つの脱出手段のうちもう2つは遂行したんで、最後ね、残る1つ、救命艇で脱出する。これを、達成して、このゲームをもう完結させたいということでね、30分か1時間でもう終わらせる予定です。で、終わらせた後に新しいこっちじゃない。新しいホラーをこうやろうと思ってるんでね、また引き続きよろしくお願いいたしますと。はい。もう勝ったんよ。勝っちゃったんすよね。どういうゲームかっていうと、一国ちゃうわ。一家の大黒柱のお父さんが家に住み着いた幽霊から、家族を守るっていうね、そういったゲームをまあこの後やろうと思ってます。よいしょ。まあ上の階から潰すっていうのはまあ上等やね。上等手段や。自由いいさん。こんばんは。お、自由さん。自由やね。こんばんは。初見さんやね、多分。俺はさすがに初見さんですよ。看板は全然アイテムとかないと。まあよかったらゆっくりしてってください。もう潜水艦とヘリコプターからはもう脱出できたから、今回はね、この救命艇で脱出しようと思ってます。それでも自由いいさん。初見ではないです。初見ではあれ誰や。いついらっしゃった？ほんまに？それは申し訳ないな。ちょっと詳細な前回来た記録をちょっと言っていただければ。すいません。ほんまか？でもアイテムがもうここらないかな。自由いいさん。こっそり入ってチャンネル登録をした身ですわなら。こっそり。そうか。あ、じゃあ今まで結構あれかな。見に来てはくれてたけど、みたいな。見に来てくれてたけど、コメントはちょっとまだしてなかったんです、みたいな、そういう感じやったらちょっと激アツ展開。もう今日からもうバンバンコメントしちゃってください。そうですね。あ、なるほど。皆さんよろしくお願いいたしますと。いや、なんかな、嬉しいよな。そう、普通にコメントとかなく見てくれるのも普通に嬉しいねんけど、そうやったんですけど、コメントちょっと今回してみましたっていう。よろしくお願いいたします。いやー、嬉しいっすよ。ありがとうございます。いや、もう、おお、危ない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 。セキュリティルーム、これなんかいいもんがありそうな予感。ラジオか。まあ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 。あとは、あ、フューズないね。
はい。で、みそだれさん、今日も最後まで見させてもらいますよ。今日も最後までいつもありがとうね、みそだれくん。ほんとに。モチベーションにつながってるんで。で、ここ、なんかいいもんあんのかしら。いや、あれは目覚まし時計がいらんな。あれなくていいな。みそだれさん、あいざいます。あばっ、ありがとうございますと。危ない危ない、ちょ。うわ、やばい。うわー、あいつや。出たよ。あいつや。ガリガリ君や、ガリガリ君。どこ行った？ガリガリ君か。いやね、このゲーム3匹モンスターいるんですけど、毎回ランダムで出てくるんですけどね。ソーダ味。そう、ガリガリ君ソーダ味。もうカロリー少ないからね、みんななんか、なんだよ、バニラ系のアイスが食べるんやったらもうガリガリ君食べてダイエットしましょう。ほんまに一回僕それダイエットしようと思ったけどな。なるほど。そう、このゲーム得体の知れないバケモンがいて、さっきみたいなやつやねんけど、それに3種類いるって言ったのは、さっきのソーダ味のガリガリ君と、あとオレンジのムキムキ兄さんと、あと紫のサイコキネシス使うやつね。燃えて。この回はもう OK やな。そう、その3体が、うちどれが来るかとかは全然わかんないです。ここ見たんか。もう最後や。やってもうた。これバレた。みそだれさん、ちまちょごり来てプレイすれば逃げれますよわら。ちまちょごり来て、なんでなんでアニメはせよっていや、バレてんのか。バレてへんな。めっちゃ近かった今。いや、なんでマジで監視カメラ、監視カメラマジでだるいな、あれ。オッケー。ないです。なんもアイテムない。近くにおったからな、あんまり。ほんまは全然違うとこ行った方がええんやろうけど。上におんのか。みそだれさん、ガムテープ欲しいですね。もうガムテープでほんまにこのカメラを押さえたい。ほんまに鬱陶しいこれ。いやー、マグカップがマジでガムテープに見えるのよね、いつも。
なんもねえな。しけすぎやろ。この卵が、うわ、ちょっと待って、語彙力がすごい低下してる今。この卵にね、一定の確率で近づくとモンスターが生まれてくると。今はこれあんまり近づかん方がええな。ちょっともう違うとこ探そう。ここあかんわ。6階ね。うわ、ええて、うっそん。なんでやねん、なんでやねん。あいつからな、急に出た時逃げんのにマジむっちゃむずいんけど。もう反射神経ないわ。あかんな。ちょっと待って、早終わりたいねん、このゲーム。もう時間決めるか。10時、10時半まで終わらんかったらちょっともう、切り上げるわ。もう、切り上げて新しいホラーゲーム行くわ。わらわら。これ無理や。ね、ずるずるいってもあれやからね。グロースティックあたり、ライターはいらんねんな。みそだれさん。オレンジジャイアンかもん。ジャイアンはね、でも結構調べたんやけど、ジャイアンは、目はええねんけど、耳はあんまり良くないらしい。フリャガンか。フリャガンは、言うてキーアイテムではないからな。にしても、さっきからキーアイテム1個もゲットできへんかったな。今回運やばいな。普通に脱出できへん。3階か。今回は多分潜水艦側のデッキに来てしまったんかな。お、案外このグロースティックが役立つからね、これが。なんもねえわ。潜水艦のあれか。いらんな。自由いいさん。おやすみです。眠くなるの早いから気づかれるのであろうか。13。おやすみなさい。また来てください。そうか、もうこの時間で寝ちゃうんか。それだ結構そうやな。確かに。早いかもしれんね。よかったらアーカイブ残すんで、見る時間があれば、みそだれさん。お願いします。自由さんおやすみなさい新月。13でかっこええな。なんか。これからもよろしくお願いいたしますと。はい。あれまた潜水艦のバッテリーやな。あれはエラーわ。来た。チェーン来ました。早速チェーン来ましたよ。おやすみなさい。はい、おやすみなさい。ゆっくり寝てね。もしかしたら朝早いかもしれんからね。君パンさん。おやすみなさい。お、パンコおったんや。もうこれは今回で終わらすよ。皆さん、バンハー。バンは。もうめっちゃ人数来てるやん。ちょっとここに一回落としとくか。一応フレアガンあるよってことで。3階やろ。2階1階も全部もう潰すか、さっき。な。みそだれさん。今日バイト終わってから豚パンチャンネル見て4時間潰しましたわら。4時間潰したん。おいちょっと。ヘビーユーザーやん。みそだれさん。こんばんは。すごいな。パンク聞いた今の。もうすごいで。
あかん。これあいつや。うわ、やっぱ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 やばいやばい。こうカクカクしてる。やばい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 。キミパンさん。ボイスからのアザマンテレビですな。アザマン TV ね。そうそうそう。ちょっと待って。あが紫か。紫はこういうこじんまりしたところで出会ったら結構。ああ、巻いたかな。あいつ必要に追ってくるからな。ボイボイス。必要に追ってくるから、これで足止めのしよっか。これはヘリコプターね。こんばんは。お、テスト勉強にいじめられてるのでコメントだけ残して退散します。あ、テスト勉強頑張ってください。またね、テスト終わってからちょっとよかったらね、アーカイブで時間あるときに見てください。そうか、テストか。でももう夏休み入る前もんな。確かに、そうやそうや。キミパンさん。編集しながら垂れ流ししとくね。おう、まだす。まずさん、編集頑張って。頑張ってるからね、そんなキミパンさん。僕に頑張って言われて多分ある意味腹立つかもしれんけど。テストムファイトです。応援してます。そうか、今回紫か。危なっ。紫はね、一番頭がいいらしいよね。キミパンさん。モロさんテストムガンバ。来てる？そう、紫一番頭いいからなんか行動パターンがちょっと他と違うらしいよね。そう、なんか目覚ましテレビとか、目覚ましちゃうわ目覚まし時計とかラジオでこうおびき寄せたりなんか音ごまかしたりしたら。みそだれさん、キミパンさんありがとうございます。はい、頑張ってきます。頑張ってきて。なんかね、音を出してなんていうかな、その敵の目を欺いたらね。紫の上を行く豚さん紫の敵の目ってか、音出してそっちにこう気紛らわそうとしたら、その自分が音で騙されたって気づいた後になんかそこら辺で一番静かなところを逆に探すらしいよね。いや、音出した後はもう逃げなあかんの。こういうとこで静かにゆっくりしてたら逆に探しに来るから。おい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 。ふう、来てんのか。とりあえずバリバリ探して。ライターか、いらんな。救命手に必要な今チェーンだけはあるとね。あとはガムテープとポンプさえあればなんとかなるよと。なんもないよな。フューズは、使っても電気つくだけじゃん。いや、ああ、フューズあった。消火器類がないのがかなりしんどい。消火器類欲しいな。なんかトイレ落ちないんか。グロセックか。ありあり。
最近ガムテープがもう全然ないよね。びっくりするぐらい。ガムテープで一回監視カメラ塞いでみたいな思った瞬間にもう一切出んくなったね、ガムテープは。もうそんなに使うんやったらもう出えへんよみたいなそんなノリ。ミクロさん。うわー、ゲームしたくなった。ミクローンやるかいブラックアウト。ちょっとそれはないって。おいまあちょっと出会い頭マジやめてやみそだれさん。9月にスイッチライト発売しますが買いますか？スイッチライト。みそだれさん。あれまあ。スイッチライトって何？任天堂の初耳っていうか初耳やねんけど何それ、どんなんなんスイッチライト。 DS ライト風に考えたらスイッチのこうなんやろ改良版っていうかまとまった版みたいな。任天堂製品な最近買ってへんからな。買わんかな。実況者さんのやつを見るぐらいかもしれんね。みそだれさん。携帯に特化したスイッチです。携帯に特化したスイッチどうなんの？その小ささとお値段はどんな感じなんですか来年PS5 も出る感じやからな。でもこの今使ってる PS4 がもう結構もうなんやろ火吹きそうなぐらい初期の PS4 でもなんかもう壊れかけやからな。よっしょ。きみパンさん。テレビにつなげないな代わりに安いし、なんか性能も上がってるとかなんとか。マジでみそだれさん。2万ぐらいです。2万やったらワンチャン買えるな普通に。で場所に結構取られるんやろ。パンさんそうです。ありやな。ありかなしで言ったらバチバチのありですこっちがここの段階3階やろどうせ。また情報出たらちょっと見たいな。反り直しどんな。ミクロさん。パンくんバンチャニコニコ顔。わすー。きみパンさん。ぶっちゃけ買うか悩んます。わら。悩むな。ありやんななしではない。とりあえずもうちょっと情報知りたいな。僕は今聞いたばっかりやから。それに合わせてどんなソフトが出るのかとかね。ミクロンさんこんばんは。みそだれさん。バッテリーの持ちスイッチに比べると少しいいみたいですよ。なんならなんていうの、軽く携帯みたいに特化してるにもかかわらずやな。すごいな。かかわらずバッテリーも長持ちするっていうね。ちょっとここに置いとこう。ここ目覚まし時計で開けたいねんけど、いやもう開けるか。はい。ラジオでもよかったな。前は多分あそこ開けてくれるでしょう。その間にうわガリガリ君かこれ。音的にはい鳴りました。目覚まし鳴りましたよ。この間に逆行こう。
の感じ言ったらこっちが多分あれやね、救命艇ある側やね。よいしょ。味噌だれさん。今ハイグレ玉尾さんが怖い話で小待ちしてますよ。ハイグレさん、名前聞いたことあんねんけどな。怖い話とつまちっていうのなんか憧れるよね。僕もやってみたい。怖い話聞くのが僕めっちゃ好きなんよ。そう、よかったらね、ぜひ、なんでのどの書いてくれてもいいんですけど、そう、人のね怖い話聞くんがめっちゃ好きなんよね。えっとまた目覚まし時計。オッケーオッケー。これでプラマイゼロよ。ここを走ってしまうとすってんころりんしてしまうと。電気がジリジリしてるっつうことは、大丈夫か。味噌だれさん。昨日滑って捕まりましたもんねわら。そうそう、よう覚えてるね。あれね、ジャンプして回避もできるらしいわ。だからジャンプで次避けてみようかな、ああいう状況に陥った時は。ここがほら、これいけるわ。ミクロミクロさん。オッケーオッケーちょっとブラックアウトしてくる循環タンフ。オッケー。もうミクロンといったらブラックアウトやからね。もうぜひドンカツ取ってきて。おお、ぷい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 。こう電気チカチカしてんのはちょっと気になるけども。ここも開けとくか。今回なんやろな。ガリガリ君やと僕は思ってんねんけど、救命艇下ろしてここで乗るということね。オッケーオッケー。もう一個ちいいのなんかないな。完璧に近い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 。はあ、アップね。あそこで扉開けてたら終わってたな。アップね。危ない危ない危ない。いや、あいつマジで足音せんからな。
ち来たか。あえてこっちに行ってなんつうやろ、でも荷物持たれへんか。チェーン回収したいよな、もう先に。こっち取りに行きつつ、こっちにあえて音を出しておびき寄せるって感じね。確かあれは3回やったかな。ここか。壊れてへんやんなあ。嘘やろ。ちょっとこんな感じ。オッケーオッケーオッケー。こういうことですよ。鉢合わせだけは嫌やな。来るね。やばい、来てる来てる来てる来てた。思いのほか来てた。どこ行きやがった。近くにおるねんけどな。どっか行った。いや今おったんちゃうの。とりあえずラジオは開かずの扉の中に入れたから、もうちょっともう一回様子見て、チェーンの部屋壊してくれることを祈ろう。いやー、これどこまで行っても海やな。こんなんもう夜の海に落ちたら終わりやで。そう、夜の海って怖いよな。夜じゃなくても海は怖いねんけど、やっぱそのさっきのホラーの話しかり、なんかあかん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 。海はちょっとね、僕怖いんですよね。マーシャル、危ない危ない危ない。ガソリンとヒューズか。ヒューズも3つもあるもんな。そんなにいらんけど。みそだれさん。深海恐怖症。ちょっと海怖いわ、普通に。だってなあ、そのホラー系以外でも、わあ、もうなりやがった。ちょっと上に行けるか。なんか泳いでたらさ、こう戻れないとかあるやん、よく。あれが怖いね。ポンプあるやん。でかしたな。なんかカクカクする。ポンプありまして、それほんまにガムテープが必要やねんけどな。来
てんなおい。あそこ空いてなかったよ。来てるな。うわっばっ、あがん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 、来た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 。てかほんまにガムテープが全然ない。それが一番あかんと思います。もうあれガムテープか。あ、来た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 。ちょっと待って、今上になんかガムテープみたいなのあった気がするんだけど、ちゃうか。うわ、あかんあかん、お前裏読んな、裏読むなって。おいおい、マジマジ。そうだよね、逃げ切った思ったら裏読んでくるからなこいつら、ほんまに。ガムテープやろ。お、来た。どこ行った。おいマジかマジかマジか、お前もうええって、鉢合わせマジ多すぎ。とりあえずここダクトテープ置いとくで。来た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 。ああ、ちょっとゆっくりしたいな。ああ、そっち来てるわ。うわ、やべやべやべ、あっぶな、危な、最高検出かかるとこやった。危ない危ない危ない。ああ、ほんまこいつすごいわ。にゃんの影からさん。こゆばんは。ああ、こんばんは。にゃんちゃんこんばんは。とりあえず逃げます。こっから逃げよう。こっから逃げて、もう多分扉開いてるはずやねん。で、あの扉のチェーンを取って、もう一気にですよ、一気にもう全部救命艇も直しにかかると。ほらどう、ガムテープともポンプは見つかってるから、あとリールを開かずの扉から取り出すと。もうビジョン見えたでしょみんなね。もうこれ10時半までに終わるからね。待っちょるよ。マジで開いといてくれよ。いやマジでここ壊しに来へん、なんでな。なあ、なんで壊しに来へんのなあ。来へんかな。
みそだれさん。かっこいいとこ見せてください。あ、すでにかっこよかったわら。いやいや、かっこよくはない。かっこよくないねんけど、今からね。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってよ。見せるにはちょっと待ってよ。いや、あいつなんでこうへんねん、おい。え？マジ急に来るのだけやめてよ。全然こうへんやん。なんで？みそだれさん。救命艇とヘリどちらでも脱出できるんですか？あ、どっちもいけるよ。潜水艦とヘリはもう今までのやつやってて、で最後救命艇だけまだ脱出できてないから、ちょっと今回ね救命艇で脱出しようと思ってます。はい。来たね。あかめっちゃが行った？向こう行った？あ、行ったっぽいな。うわ、ちょうどのタイムで行ったわ。ちょうど行ったんちゃう？ラジオ壊してくれた？うわ、来たあかん、バレた。走れ。来てる。やばい。来てるぞ。よいしょ。ここまで来たもん。いやー、来た。いやー、まだラジオ壊れてへんやん。なんでラジオ反応せんの？頼むわ。そう壊してくれな。ほんま壊れへん。来い。お前もうスチームの系や。あかん。やばい。お前もスチームの系じゃ。ついこっちやな。あれ怖いね。あ、やばい。ほら、痛いでしょ。終われへんそれ。みそだれさん。はめわら。もうこれでもう何回も痛い目見してきてるからな、あいつには。そろそろ分かってきたやろな。この船で誰が頂点なのか。さあ、お前ラジオなんでなん？逆にもう足音ボコスカ出したのかなあ。なんで開けてくれへんねん。ほんまここで見つかった時はもうしまいやけどな。いや怖っ。あいつ足音聞こえへんからな。なんか音鳴るもんとかないんすか？ここ開けとこう。うわやばい。来てる。ちょ待って。あかん。
かんあかんあかんあかん。来た来たな。うわー、ほんまにラジオあそこもう壊してくれな、もう終われんねんて。ほんまに。ちょっともう一回試しに巻いた。あかんわ、巻いてへんわ。ちょっとこの追われてるのであえてこう使われへんかな。なんかあえてあの部屋の近くで隠れることによってあのラジオをもう徹底的に潰すっていう自ら陽動大作戦。これをしないことに終われへん。やばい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 、こっち来てたこっち来てた、やばい。あいつ頭使ってる。相当にやばいぞ。うわ来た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 。あのラジオ壊したっぽいな。いや気づいてないよね。気づいてないと思います。まだあなたは気づいてないと思います。はい。はあ、来てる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 。いやいや、もう一瞬やん。にゃんの影からさん、ちょ待って。おやすみ。おやすみ。ちょっと待って、マジで終われへん。みそだれさん。角曲がった瞬間8号ワセルトはビビります。いやあいつマジでやばいから。こっち行っちゃおう。もうこっち行っちゃうわ。にゃんの影からさん。終わらない。ここでこうする。よし、オッケー。もうあえてもう身を危険に呈するわ。もう徹底的に。これで開かずの扉開けんかったらもう無理やわ。もうほぼ一か八かね。だってラジオ鳴ってんねんで、こっちに逃げてきて。絶対あの扉開けるやん、普通やったら。普通やったらやで。おんのかな。うわ、近くにおる。危な、開けそうになった。近くおるわ。じゃあね、こいつほんま頭ええねん。最後に音がした近くで多分探し続ける。結構いやよかいたね。今完璧によかいたよ。うん言った今。怖っ。今横おるわ。いや近いってずっと。もうええやん。あのラジオ壊しに行ってきて。出られん。出られんし、外の状況も分かれん。もうええんかな。じいじになってるしな。みそだれさん。ドキドキ。やばいやばい、あれあかん。
マジラジオマジ壊してくれ。あかん、もうこう、もう次もう入ったら終わりや。ニコ中さん。昆虫椅子。お、ニコちゃんこんにちは。出られへん、ほんま。あ、戻った戻った。うわ。いや、ここ調べてここ開けへんのほんまに。この中のあのね、鎖が欲しいんですよ。あれさえあればもう脱出できんのに。ほんまにもうラジオずっとなってんで、うわ、結構疲労がきてますね。なんか音鳴るもんないかな。なんかないの。あ、もう10時半になりそうや。ちょ待ってくれ。なんもないやん。あ、これね。今なんか前までライフジャケットじゃないのかって言ってたけど、持てるアイテムの数が増えるらしいです。ほら、2枠増えるらしいです。もうラジオには全く反応せんってことやね。どうすんの。あそこさやってしまえばもう終わんのに。なんか音鳴るもんないけ。ミクロミクロさん。うわー。どうしたミクロ、どうしたミクロ。ちょっとよ、ほんまにクリアしたい。もうええってやつや。これはもうすなわち。あ、ラジオ来た。よし、これでダメやったらもう終わりやね。ニコ中さん。簡単には終わらせないぞ、開発者。いやもう3分の2の脱出してんねんから、もうええやん。もうええわ。よし、このラジオもう一回置きますか。これね。危なっ。あ、ここ1個下か。1階か、ここ。みそだれさん。このラジオにかけましょう。ミクロミクロさん。2だった。このラジオでダメやったらちょっともう。2やった。うわ、惜しい。やっぱミクロ持ってんな。結構ええとこ行くな、ミクロ。これどこやったっけ。これが、サブノーティカやね。こうなんかアイテムないの？ないですね。ないですね。チェーンがね、前ここにあってんけどないな。一応上も見てみるか。そう、絶対1個しかないっていうわけじゃないから、もしかしたらチェーンが2つマップに存在するってこともあるんよね。そう。ニコ中さん。あとヘリ脱出。ヘリ脱出はしたよ。ヘリ脱出はね、シャープ3の最後でしてます。うっそ。あ、やばい。あ、やばい。あ、やばい。やばい。やばい。あっぶね。
でロッカーがいいな。減り出したらめちゃくちゃすこぶる順調に一回も死ぬことなくもうほぼストレートできちゃって壊した壊したあ壊したっぽい。あ壊した。今蹴っ飛ばした音したね。ニコ中さん。ベチってなるほど。ベチって音した。あとはここで耐えるだけ。ああ何この靴。夏仕様。何これ。ちゃうな、水が入らんようにするなんか水夫の靴とかそういう感じか。ニコ中さん。ごめん全然ビュランだった。いやいやいや全然全然いいよいいよ松本いいよ。いいよいいよ松本いいよ誰やねん松本って誰。よいしょ。いやじりじりしてる時点で絶対近くにおるんよ。もう出てええかな。あ来た。みそだれさん。焦らず行きましょう。よし。やばいな。来てる。来てる。あそこの蛍光灯が光っ点滅しなかったら多分大丈夫やね。この周りのじりじりは多分塩やねんな。びっくりするやん。あかん近いあかん近い近かった。結構近かったよ。あっちに行ってる。今やラジオ。ラジオに気を取られてる間にこっちに逃げよう。これでもう脱出や。今ラジオに気づいたな。なんでこんなとこにラジオが落ちてんねやって。で多分ラジオ壊した後に周りを探すはずやね。あいつ賢いから。でもそれを逆手にとっても僕がこっちに行ってますと。よしもうちょっとや待っとけよ。階段どこにあったっけ。みそだれさん。船でかいですね。そうなんや、もう船でかすぎやもう。逃げられへんででもね大体のなんていうかな図というかね船の構図はもう覚えてるんですよ。逆にここ閉めちゃってるから行かれへん。危なあれでワンワンなったらもうほんまにひどいもんよ。
う閉めとくか。いや閉めたら音が出る。やめよう。よし。オッケーでポンプがここや。急げ急げこれサッカーボール膨らませやつが全然膨らまへん。これもうしかもほんまはもう地面に固定してもコキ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 って高速でやるんが普通やろ。なんでそんな1回ずつやんなあおいいですね。なんかどっかの鍋の形みたいになりましたね。もうちょっとこっちか。味噌だれさん。主人公の腕力はら。すごいでしょ腕力がもうちょっと下げた方がいい。あれあ、来た。近い。近く来てる。近く来てんな。オッケー。あと降りればいいんか。あそこ開けてないよな。僕閉めてたよな。ん多分近くにおるはずやね。あぶね、上行った上行った上行った。オッケーオッケー。閉めに行ったわ。あぶね。うわうわなんでお前そっち行くねん。これどういうことやねん。もう行かれへんやん。うわやばいやばいやばい。もうあそこに行けばいいねんけど、一回待っか。うわ味噌だれさん。来た。今のえぐいですね。今にちょっと髪がかってたな。もうこのゲームをやりに来てんな行くか。よし。でも最後には持ってますよ。さあどうや、ハッピーエンドなんか。ニコ中さん。じいじい。いや分からん。まだ GG が分からんすよ
うわ、来てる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 。みそだれさん DJ DJ グッジョブ。うわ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 、こんなん無理やろ。うわ、どうなんの。うわ、ギリギリ。怖っ。ギリギリ生還やん。もう全部ハッピーエンドだよね。なるほど。さあ3種類の脱出方法全部できましたけど、ね、これでやっと真のエンディングを迎えたと言っていいんじゃないでしょうか。ということでこのゲームはもう遊び尽くしました。ということで今回で完結とさせていただきます。みそだれさんおめでとうございます。ありがとうございます。ああ、やっと脱出であやたきた。433パチパチパチありがとう、パチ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 。ニコ中さんパチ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 、全角でパチパチパチ。はい。いやー、やっぱ結構難しいね、このゲーム。一筋縄でいかんもん。うん。いやー、非常に楽しませてもらいました。はい。これメモとかのコレクションはまだコレクションは結構残ってるよね。みそだれさんニコ中さん大きめの8つやで。大きめのだね、大きめやね。ありがとうございます。大きめ。ちっちゃいのもいいし、大きいのもいいし、もう8の絵もいいしね。ありがとうございます。よし、終わろう。いや、モンストラ面白いな。思ってた以上に楽しめたし、なんかこう、みんなもね、見ていただけたし。よし。はい。はい、終わりましょう。まあよかったら、あんまり、こうね、口にして言うことじゃないかもしれないんですけど、ニコ中さん高評価チャンネルお登録、疲れちゃんでしたよかったらよろしくお願いいたします。はい。ということで、一回動画配信区切って、次、デビリーっていうね、まだ新しいホラーゲーム、もう数分後に始めようと思いますんで、よかったら引き続きそちらも見ていってください。ということで、一回これは終わります。お疲れ様でした。モンストラム完結いたしました。はい、お疲れ様です。また数分後お会いしましょう。ほんじゃ、バイバイ。